チェンソーマンレセ編を見た指定校推薦あるある。なあ、あのベストマスク誰だっけ？なあ、前プール行ったのいつだっけ？なんか黒い光の敵や摘発動画やらせらしい。天使俺より漢字読めてくさ。野茂さんメロいわ。天使男なの？公衆電話ってあれ何ギガ使えんの？都会のネズミか田舎のネズミ。一般化指定校のネズミだったら話早いんだけどな。